あの子、なんで一人でフラフラしてるんだ？あの、お嬢ちゃん？どうしたの？こんなところで。お嬢ちゃん？それってな？な？ナンパね！ナンパ？ナンパよ、ナンパ！テレビで見たの！男の人がそうやって可愛い女の子に声をかけるの！そして恋が始まるの！あー！あんたナンパされちゃった！どういう意味？テレビだと女の子が恋したのナンパした人じゃなくて別の人だったな。ごめんなさい、あなたとは結ばれない運命かも。なんなんだこの子。あの、アンズちゃんっていうの？アンズちゃん、お母さんかお父さんは？お父さんはお仕事、お母さんは忘れ物を取りにお家に帰ったの。だからアンズ、ここで待ってるの。そうか。本当だ。うわぁ、こんな時間だ。じゃあ、お兄さん行くからな。うん、またね。ああ、車には気をつけろよ。お待たせ。アンズ、誰に手を振ってたの？アンズね、ナンパされたの。ナンパ？すごいな、ママに似てアンズもモテモテさんだね。今日から皆さんはこの幼稚園でお友達と一緒に毎日を過ごすことになります。お友達や先生たちと仲良く遊んだり、お勉強したり、いろいろな経験をしながら明るく元気で、あの弟さんや弟くんの先生がお話し中は静かに聞く、それが大人のマナー。マナー、ようこそ花丸幼稚園へ。かわいい。よろしくね。よろしくね。仲良くなれるかな。わからないこと、困ったことがあったら何でも言ってくださいね。よろしくお願いします。次は桜組の土田先生です。さっきのお兄ちゃん、幼稚園の先生だったんだ。いやあ、みんな、こんにちは。僕は土田って言います。春に学校を出て、この幼稚園で先生をやることになりました。土田先生か。これから、よろしくお願いします。私は男の先生が入るって聞いてたけど、うちのこのクラスの担任だったのね。男の先生なんて珍しいわね。この前まで学生だったんだろ？頼りないんだろ？ああ、幼稚園の先生が男ってことで、こんな反応があるとは。山本先生が見ている前でみっともない態度は取れない。ここはしっかりしないと。確かに僕はまだ先生としての経験は積んでないんだけど、昔から子供が好きでね。だから先生になって、さっきの女の先生の方が良かったな。みんなと同じ時間を過ごしながら大きくなっていく、みんなのお手伝いをしていけたらなと。どうしてお前にそんなことわかるんだよ。この幼稚園の園児だったの？どうしてわかるんだよ。先生はアンズのことをナンパしたんだよ。土田先生、お前のことナンパしたの？ナンパ？あの先生がエンジンを？それもアンズが可愛いからだよ。発展か。発展。いやあ、何言ってんだ。ナンパなんてしてないだろう。いや、してないでしょ。子供が好きだっていうのはもちろんそういう意味でもなくて、僕はちゃんと大人の女の人が好きだし、それもできたら胸の大きな、いやー何言ってんだ俺。それもいいけど、いや、特に俺が言いたいことはですね、そういうことではなくてですね、土田先生面白い。ありがとう。いや、面白がらせているわけじゃ。あれがアンズの言ってたナンパの彼氏か。あれ？いや、そんなわけないか。私アンズ。
さっきはちゃんとお話できなくてごめんなさい。私ヒイラギ。ヒイラギちゃん、難しいね。ヒイちゃんでいい。お名前なんていうの？聞こえないよ。無理に聞かない方がいいかも。先輩かなりマジ。そんな、だって俺は大人でアンズちゃんは子供で。大丈夫、たかが10いくつかの違いじゃない。今はちょっと変でもあと10年くらいで普通の年の差カップルだよ。へー、まずい。この人なら本気でやりかねない。高校生で先生と結婚した実績もあるし。なりそうだな。あらあら、まあまあ
やっぱり面白すぎたかしら。